ちょうど連絡を待っていました。モスクワで大騒動を起こしたな。収穫はあったか？アドラーは潜伏工作員のリストを手に入れました。ギリギリでしたが、あいつには度胸がある。ベルはよくやった。そのようで。だがあのチームはあまりに楽観的だ。すべて把握しているかのように振る舞っています。だろうな。潜伏工作員の一人がグリーンライト作戦に関係していることが分かりました。セオドア・ヘイスティングス、ソルトレイクに住む原子力技師です。その男がペルセウスの工作員か？おそらくは。すでに監視を行っています。奴からたどればペルセウスにつながるでしょう。いよいよだ。最近のヘイスティングスの動きによってここにたどり着いた。キューバだ。アメリカの裏庭だな。キューバの片田舎にある政府施設がペルセウスの活動拠点になっている。核を隠すにはもってこいね。カストロが協力したんだ。俺より先に奴を倒せたら20ドルやるよ。うん？カストロかペルセウスか、どっちでもいい。この核をアメリカに持ち込ませるわけにはいかない。今こそペルセウスを葬り去るぞ。全員やり残したことは片付けておけ。任務が始まれば後戻りはできない。ウッズ、あまり気楽に考えるなよ。ああ、アドソン、俺がいるんだ、心配するな。ソルトレイクを離れたヘイスティングスはキューバへ向かった。ペルセウスが核を運び込んだんだ。それをアメリカに持ち込むためにカストロが協力しているはずだ。つまり奴も兵器を目にすることになる。そうはさせない。計画は？最後にヘイスティングスが確認されたのはハバナの南50キロの地点だ。ペルセウスの核はその廃墟に隠されていると睨んでいる。秘密裏に動いているから警備も相応だろう。突入して奪えばいい。パラシュート降下し核を取って空へ持ち帰る。核がなかったら？必ずある。ペルセウスがヘイスティングスをキューバに行かせたのは起爆を可能にするためだ。そういうわけだ。移動中にハドソンが脱出の手配をしてくれる。準備ができているなら出発しよう。アドラーが遅れてる。私たちが早いだけ。アドラなら多分そろそろ。パーク、位置についた。了解。側面に移動する。全チーム迅速かつ大胆に行け。ヘイスティングスを探し核を回収後脱出だ。撃つ、やってくれ。待ってました。ゴーゴーゴー。移動する。レル、センターレットを破壊した。進め、前進。
大層なご褒美だ。監視カメラが設置されてる。あれで核を探せば。わかった。見てみよう。メソン、カウンターの陰に一人。ありがとう、パーク。続けて。そこ、止めて。アドラー、核兵器を発見。まずい。誰かが科学者を殺してる。2階の27の B。 2階の部屋、中央へ、上の階に向かって。そこで合流しよう。荒技ね、効率的だけど。俺に目が釘付けなんじゃないか。2階に移動する。足止めされた。先に行ってくれ。Parceo, nos va a mirar si no los detenemos. Solo son tres. Mátenlos, idiotas.Thank you.
ベル、部屋を調べて。ヘイスティングス、何があったの？ペルセウスがここにいた。私たちを撃って逃げていった。ペルセウスが核を置いていくはずはない。爆ほど解析させられていたんだ。奴はグリーンライトの正義を手にした。え、まさかヨーロッパにある他の核も爆破できるっていうの？本当にすまない。ヘイスティングス、しっかりして。ペルセウスはグリーンライトニュークを何発起爆できるの？全部だ。一発残らず。ヨーロッパ全土を。そしてアメリカに責任をなすりつける。ペルセウスの野郎を探し出す。おい、燃えるぞ。コンタクト、ヘリが接近。ペルセウスに沈みない。全チーム屋上に向かえ。置いてくれ。アドラ、ターゲットがいたぞ。南の屋上、おそらくペルセウスだ。ヘリに乗り込んで、やっとやれ。飲みに行こう。あなたの好きな薄いビールは嫌だけどね。ジンが言うわ。脱出を。ベル、援護するからハーネスをかけて。ゴー。隠れろ。くそ。ベル。グランドチーム、そちらとの接触まで10秒。ハーネスに届かない。7、6、ベル、早くしろ。もう時間がない。3、2、